る？何見てんだよ。泣き言言っても遅いぜ。覚悟してよね。私の番。頑張りますか。ここは任せて。遊んでいる。行くぜ。やる。結構調子いいぞ。出番が来たぞ。手加減。私の番。見たかよ、これの活躍。問題ない。何見てんのこの泣きが。覚悟してよね。やるか。脇が甘いな。ご褒美じゃん。足逃がしゃしね。俺の分手数がいくぜ。そろそろ死んじゃうよ。出番が来たな。ここは任せて。何そのカラッポな。私にどうした。うっせろ。みんなが勝負俺の活躍。大人の渋みが出てきたぜ。よし。
れてた一枚も。いらっしゃいませ。ありがとうございました。泣き言言っても遅いぜ。やろうぜ。結構調子いいかも。私の番。頑張りますか。来ないか。俺ついてこれるか。かかってこいや。人生これ成長ってな。邪魔すんじゃねえよ。やってやろうぜ。私の番。よし。すりゃ。頑張り。結局。あ、そうなんだよ。行くぜ。なんだよ。やる。ここは待たせて。まあこんなもんだ。いい感じ。
調子いいぜ。いらっしゃいませ。いただきます。ごちそうさまでした。ありがとうございました。お前、覚悟してやれ。やるか。俺の番か。出番。結構調子いいかも。私頑張りますか。ほここは任せて。調子セーフ。相手してやる。嫉妬感知した。やるか。よし、バッチリ。苦しい。超パンチ。パンチ。出番が来たな。はっ、わしが行くぞ。勝負あったな。絶好調。まだ強くなれるだな。素直に喜んで。まだまだ強くなれる。見とれないでよね。よし、開けてみるか。開いた。体調万全だぜ。ガンつけてんなよ。別にしやる。楽しませてもらうよ。やるか。結構調子いいかも。行くぜ。相手にならねえな。悪くない気分だぜ。素直に喜んでおくか。ばかりの後悔するなよ。やるか。脇が甘いな。ご褒美だ。熱い。ここは任せて。どうした。退屈な野郎だ。目障りだ。見せてあげる。それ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 。どうしたんだね。まあ、こんなもんだ。校長だ。いらっしゃいませ。いただきます。ごちそうさまでした。ありがとうございました。
抑えるに。かかってきやがる。やる。止める。ご褒美だ。どうかしら。結構調子いいかも。来るも。容赦しない。俺の番か。ついてこれるか。シャドウショーバーだ。手間取ったな。まだまだ強くなれそうだ。悪くねえ。こりゃうめえ。
見つけたぞ。ぶっ飛ばしちゃおう。覚悟してよね。私の番。脇が甘いな。ご褒美だ。パーティー。おかしいね。行くぜ。ジェカズが行くな。そして態度でビビってんの。どこ見てんの。終わらせる。ここは任せて。ビビってんの。逃がしゃしねえぜ。来ない。容赦しない。それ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 。出番が来たな。ふざけないでください。ヒッサー。うわあ。俺の番か。寝てるな。やるか。頑張りますか。結構調子いいかも。おつパーティー。気のりし。感知した。気合いだ。ここは。体を持ってた。おっつ。東京だけは買ってやるよ。大人の渋みが出てきたぜ。人生これ成長。素直に喜んでおくか。よし。君。覚悟してよね。人だ。私の番。脇が甘いな。ご褒美だ。おつ。やめて。頑張りますか。態度でかいね。遊んでる。Ah!
来れるか。相手にならねえな。まだ強くなれるだ。悪くない気分だぜ。まだまだ強くなれそうだ。いい感じ。見とれないでよね。いくらでも戦えるわ。もうずっといい感じだ。よく分かってきた。エモいぜ。おお、青空勝負か。今度時間ができたらやってみるか。わかんぞこら。二度と笑えなくしてやる。やろうぜ。私の番だ。脇が甘いな。ご褒美だ。出番が来たな、うん、さてさっさと来い。何した空っぽなの。相手してやる。態度でかいね。さらさら死んだよ。リッサー、やっせ。結構調子いいかも。さっさと来い。やるのかよ。行くぜ。東京だけは買ってやるよ。よし、絆が深まったぜ。いい感じだ。よく分かってきた。何見てんだよ。体調万全だぜ。エモいぜ。いらっしゃい。
ありがとう。ありがとうございます。今懐かしいな。ぶっ潰す。後悔するなよ。私の番。相手してやる。さて。来やがれ。来るか。仕留める。本気だ。俺の番か。手数がいるな。しゃあ。ついてこれる。どこ見てんの。かかってこいよ。やるの。寝てるわ。せい。どうだ。出番が来たな。せい。相手にならねえな。よし、コンプリートだ。ソンヒ、結構長く歩いてるが、やはりここからの眺めはとてもいい。観覧車が見えるこの場所が好きだと言ったこと覚えていてくれたんだな、桐生さん。あの時ソンヒに言われて俺も同じことを思ったんだ。ここはいい眺めだな。いつも通っていた場所だったが、ソンヒと話すまでこういう景色があるなんて気づかなかったぜ。そう思ってくれたなら嬉しいよ。私も一人で行動することは好きな方だが、誰かと一緒にいる方が気づきは多いものだ。仲間というのはとてもいいものだと感じるよ。ああ、ハワイでもそうだったが、
日本で孫妃たちと共に行動するようになって教わることが多い。みんな俺にはねえ考えや視点を持ってる。何気ない会話も新鮮だったぜ。一人で走ってたんじゃ得られない経験だ。それは何よりだ。横浜なら孫妃の方が詳しいだろうが、カムロ町なら任せてくれ。俺が案内するぜ。おお、そうか。ではカムロ町の景色は桐生さんに見せてもらおう。この眺めと同じくらいのものを期待しているぞ。任せておけ。そうだ、せっかく綺麗な眺めだ、写真でもどうだ。俺が撮ってやるよ。写真か。確かにここで撮ったことなどなかったな。ねえは、せっかくと言うなら桐生さんもどうだ。まあ無理にとは言わんが。俺もか。では二人で撮るとしよう。ありがとう桐生さん、いい息抜きになったよ。これからもよろしく頼む。それは俺もだよ。よろしくな、ソンヒ。ことあったな。Thank you.
エモいぜ。いい感じだ。絆が深まったぜ。そういえば、スカキ様、やってやろうぜ。勝ち行こうぜ。やるか。脇が甘いな。ご褒美だ。ここは任せて。逃がします。見せてあげる。それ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 。出番が来たな。どこ見てんの。どうした。かかった。かかってこいよ。俺の番か。手数がいるな。さて、状況だけは買ってやるよ。よし、よく分かってきた。いい感じだ。絆が深まったぜ。だってめえ、しびるんじゃねえぞ。さて、始めようか。私の番。出番が来たな。ここは任せて。手加減はなしだ。さあ、どうした。やるか。頑張りなと。俺たちはすごいんじゃねえ。バイクのエンジン。懐かしいな。
始末具にあげてやるよ。かかってきやがる。私の番。調子出てきた。恥かいて知らないから。頑張りますか。ここは任せて。やるか。バット手加減はなし。相手にならねえな。もしもし、今日は帰りましょう。何見てんだよ。ぶっ殺してやる。後悔するなよ。私の番だ。出番が来たな。行くぜ。結構調子いい。やるか。時間の無駄だ。まあこんなもんだ。これだな。よし、取れたぜ。調子いいみたい。何見てんだよ。なんか文句あったか。二度と笑えなくしてやるぜ。始めようか、私の番。結構調子いいかも。俺の番か。出番が来たな。いってやる。時間の無駄だ。勝負はこれ。よし、よく分かってきた。懐かしいな。調子いいぜ。
こんなことあったな。いらっしゃいませ。ありがとうございます、うん、好調だ。ありがとうございます。ああ行っちゃっていいんですか？ありがとうございます。ありがとうございます。いい感じだ。絆が深まったぜ。よし、コンプリートだ。キリュウさんとたくさん歩いたり話したりしていろいろ知ることができました。そりゃお互い様だ。俺いい感じだ。よく分かってきた。邪魔すんじゃねえよ。楽しませてもらうよ。私の番。調子出てきた。出番が来たな。ここは任せて。やる。まあこんなもんだ。よし、コンプリートだ。キリュウさん、どこかで一休みしません？いいぜ。
少し疲れてた？なんか甘いもの飲みたくなっちゃって。プラージュとかはどうです？あそこのラテ美味しいんです。ではそこで休憩としよう。思い出せ。エモいぜ。浜子さん、どうも。おお、サエコ。相変わらず儲かってるかい？ああ、うちの店？ぼちぼちよ。浜子さんの…あんたんとこがぼちぼちなら、こっちも似たようなもんかね？結構暇な時間帯が多くてさ。それより、見ない顔の…最近こっちに来たんだ。俺は、鈴…は？なんだい？そ…ん？いや…とぼけんじゃないよ。自分の名前名乗るのに、そん…ぎこちなかったか。もうこの人には多分…なるほど。みんな偽名使われてん…ま、そういうことなら構わないさ。いいよ、鈴木…やっぱりかなわないな。大丈夫。この町で商売続けてりゃ。あ、それ、全然嬉しくないんですけど。この人は浜子さんといって、偉人町に関しては私よりずこの辺の主というか、取り付いてる妖怪。うん、あんたら一番のやつを差し置いて。こちらの鈴木さんは以前に私も裏社会においては格もずっと上だ。あんたが失礼な口を聞く。よせよ、そんな風に扱われちゃう。ふーん、なるほど。さすが、あんたは一番のやつとは。なんというか、以前あいつがいた。一番は鈴木さんのことをすごく尊敬してる。あとついこの…へえ、一番のやつと。じゃあちょっと鈴木さん、あんた…ん？取って食いやしないよ。それとも何かい？忙しくてババアと一杯お茶飲む時間もないのかい？また今度にしておく。そうかい。あた…